世間のステレオタイプ的に兄弟って変わった人多いんじゃないかとか、よく言われました。ちょっと頭いってるやつ多いんじゃないかって思われてるんですけど、はい、高校の授業やんっていうぐらい誰でも単位が取れる。当日テスト30分ぐらい遅れたやつでも単位取ってたんで、ね、青谷さんとかね、トップルマンの一回授業受けましたけど、ずっと切れてましたね。ということで始まりました、もんちゃんチャンネルです。さあ、今回はですね、はい、ベーシスで講師を務めてくれている松本さんです。松本です。お願いします。師匠いやいやいや、ベーシス今、ベーシスの、はい、授業してるんですね。はい、まあ、これからいろいろとね、仕込んでいかなきゃいけないというですね。お願いします。教え方とかも、はい、やったりとか、ね、しなきゃ。もう早速今日もね、いろいろ師匠から教わったんで、いやいや、はい、早速行かしていこうかな。いやいやいや、やっぱ兄弟じゃないですか。はい、もう、まあ、狂った大学と書いて兄弟。いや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 、はい、そんな兄弟なんですが、師匠そんなとこ学ばなくていいです。兄弟あるの。そうですね、そうかなと思って。兄弟、はい、いつやるの兄弟みたいな言おうとしちゃった今。はい、で、はい、そこもちょっと取り入れていいですか。じゃなくていいです。大丈夫大丈夫。そんなんですね、反響大とかね。はい、やめます飛ばしてますね、師匠今日。大丈夫ですか。ダジャレにうるさいもん、ね、はい、京都大学、はい、長いです。もうどれぐらい。6年ぐらいですかね。6年兄弟行ってて、はい、兄弟ってこんなとこ、兄弟あるあるちょっと聞きたいなと思ってるんですけど。そうですね、まあ、このいろんなね、兄弟出身の YouTuber とか、はい、兄弟こんなんだよとか言ってますからね。 いますね、はい、はい、出てますけど、そういう人たち大体1年とか2年で退学されてる方も多いんですよね。やっぱりまあ本当に6年通ってる僕がちょっとなんか話せることと考えると、まず、はい、まあ、英語の話題から話させてもらいますと、はい、まあ、入試の英語はもう皆さんご存知の通り、はい、で狂ってる問題なんですけど、はい、まあ、実際どこの大学でも大学入ったら1年生とか2年生の時に一般教養で英語の授業をやっぱり文系も理系も問わず取らないといけないんですけど、まあ、その実際大学の兄弟の英語の授業ってどんなんなのかっていうのを、まあ、少しちょっと内部事情をお話しできればなと思ってますが。どうなんですか。東大とかね、結構有名ですけどね、あの有名な教科書が。ああ、そうですね。まあ、結論から言うとですね、はい、高校の授業やんっていうぐらい、そう、変わりません、本当に。何や、毎週単語テストあったりとかですね、はいはいはい、なんか兄弟が作ってる本屋でも売られてると思うんですけど、はいはい、データベース英単語みたいなのがあって、はいはい、でそれを範囲が決められてて、はい、毎週の授業でここからここまでテストやるぞみたいな。それみんなやるんですか。大体どこのクラスでも、まあ、クラスによって違うんですけど、はいはい、大体どこもやってますね。授業内容は、授業内容はネイティブの先生1人と日本人の先生1人で、まあ、1コマずつ週で合計2コマあるんですけど、はい、まあ、どっちの授業も本当に高校の授業かこれはっていうような感じで、本当に配られたアメリカの高校生とかが使ってるような一般教養のテキストを単に毎回1レッスンずつ先生が読んでいって、はい、分からないところあるみたいな。和訳するってことですか。和訳もしないですね。え、文章を読んで、はい、なんか説問みたいなのがちょっとついて、ね、文章内容を理解してるかみたいな、うん、これ何番、はい君 A、うん、そうだねとか、それだけで終わるみたいな、そんな高校の授業よりもしかしてひどいような授業なんですよね。そんな感じなんですね、はい、ネイティブの授業はどうなんですか。ネイティブの授業はスピーキングとかそういうのがあるかと思いきや、はい、ウィキペディアを作ろうみたいな、英語で、はい、で自分たちが調べたものでまだウィキペディアにないものを書けとか、ウィキペディアのページを、そう、ページを作ろうとかですね、あとはなんかエッセイを書けとか、はい、結構ライティングメインですね。意外、それ必修であるってことですね。必修ですね。なるほど。続いて、続いては第2位じゃないよね、ランキングにしてなかった、はい、続いては兄弟あるある、兄弟の、まあ、その英語にまた関することなんですけど、はい、誰でも単位が取れるってことですよ、その英語の授業。なるほど。本当に当日テスト30分ぐらい遅れたやつでも単位取ってたんで。そうなんですよ。僕なんかフランス語ダメで仮進級だったのに。いや、逆に本当に慶応とか東大とか多分他の大学の方が余裕で厳しいと思います。余裕で厳しい、余裕で絶対厳しい、矛盾語法、はい、なるほど、でそんな逆にそういう経験から結局英語とか、うんうん、教えてもらう受け身の感じやとこれ何も伸びないなと思いまして、なるほど、結局自分で勉強しないといけないなと思って、うん、ベーシスト、まあ、立ち上げるきっかけの一つの原体験にはなったんですけ ど、 あ、6年って言っても留年してるわけじゃないですからね。あ、そうですね、いいんですからね、はい、大学院、二流してるわけじゃないんです、そうです、はい、大学院ですからね、6回生じゃないですか。はい、じゃあ続いてのあるあるは、はい、続いてはちょっと英語からじゃあ離れると、はい、本当に入ったらもう9割ぐらいの人たちがもう廃人になりますよね。
どういうことですか、9割が廃止って。例えばある人はもう雀荘に入り浸って朝から晩まで麻雀して、はい、授業全然来ないとか、うん、また別の人はこうパチンコやりすぎて、はい、ずっと来ないとか。そういう廃人、もうそういう廃人多いですね本当に。ギャンブルとか、まあ、あとは単に家でずっと寝てて授業来ないとか、はいはい、9割ぐらいは。僕の周りだけかもしれないんですけど、めちゃめちゃ僕の知る限りは9割ぐらい周りがですよ。そんな来ちゃったら大変なこと。やっぱ入るまで頑張った分反動なのか分かんないですけど、あ、反動はまあそれはよくありますね。他の大学でも言われることでありますからね。他の大学より割合すごい多い気がしますね。あ、そうなんですね。まあ緩かったらそうなっちゃう部分もあるかもしれないですね、はい、じゃあ他は。まあ一方でまだいいとこ何も出てない。あ、いいとこ、いいとこ、じゃあ全然いいとこじゃないいいとこっていうとなかなか出ないんですけど、あともう一つは、はい、そのなんか世間のステレオタイプ的に京大って変わった人多いんじゃないかとか。あ、よく言われました、ね、ちょっと頭いってるやつ多いんじゃないかって思われてるんですけど、はい、そうですそうなんです。どういう風に狂ってるかっていうと、例えばですね、まあ、一番なんかこうイメージしやすいのがこうメガネかけて、はいはい、こんな分厚い、なんかもう虫メガネちゃうかぐらいの分厚いメガネかけて。分厚すぎでしょ虫メガネもこんなじゃないわ、はい、授業始まる前にこう3人ぐらいそういう人たちが集まって微分方程式解いてゲラゲラ笑ってたりとか何がおもろいことあんだろうって見に行ったら数学の問題解いてるだけかいみたいなとか、まあ、そういう勉強できて変わってるっていう人もいれば、うん、まあ、あとは毎年11月の末に学園祭あるんですけど、はいはい、学園祭なんか話題になりますね、はいはい、でそこで大体毎年京大の近くに京大病院があるんですけど、はいはい、もう目と鼻の先に、うん、そこでもう毎年救急車が待機してる、もう酒飲みすぎて致死量飲んで倒れる人が続出するんで毎年、僕もちょっとその一人だったんですけど、わお、はい、そんなことがあるんです、ね、1年生の時ですね、はい、もう5年ぐらい前ですけど、はいはい、まあ、そういう狂ってる人が多い。なんか看板なんかいろいろやるみたいな有名じゃないですか。そうですね、縦看板みたいなのをこう行動に立てかけて京都市から撤去しろって言われてるけど、これは俺たちの自由だみたいな感じで、あ、まあ、変わってる人たちもいます、はい、いろんな方がいらっしゃるという、はい、そうですね。母校愛強いんですか。そうですね、で僕は全然ないんですけど、はい、まあ、京大を誇りに思ってる人も結構いるとは思ってたんですが、はい、こう早稲田大学とか、はい、慶応大学の出身の人に会うと母校愛が強すぎて、やっぱり総研の方が全然強いと、はいはい、だからそれにすごいびっくりしましたね、うん、そんな大学好きなんや。なるほど、じゃああの人は珍しいんですね、京大愛他はですね、教授、はいはい、人たちがやっぱり個性的ですね。ああ、そうですね。どこもそうなんかもしれないですけど、うん、特に理系の場合は本当にもう変わってる人が多いですね。このね、青谷さんとかね、トフルマンの。あ、一回授業受けましたけど、ずっとキレてましたね。そうなんですか。いきなりキレるんですよ。あの人自分で突然キレてしまう症候群みたいなの言ってて。はいはい。で結構何も笑いなく真剣に言ってるんですけど、もう僕ら笑いこらえんの必死でそれで笑ったやつ、おいお前とか言って感じですね、あの人、まあ、すごい方なんですけど、本当にすごい方なんですけど、力系ですけどトフル満点ですからね、120点満点、ね、スケボーでだってね、あ、そうですそうですそうです。で年がら年中同じ青い T シャツを着てる、青谷だけに青い T シャツ着てんのかは寒みたいな感じもちょっと学生なんかである。そんなこと言ったらブチギレられまあ、まだブチギレられましたここからいます、変わった教授。パソコン持ってない教授とかますね、あ、お前どうやって論文書くの、手書きで書くのって思っちゃうんですけど、そういう教授も僕の知り合いの研究室にいますね。そんな変わった京都大学、はい、東大よりも、ね、自由に研究できるっていう、ね、あ、そうですね、そういうところで有名ですから、はい、そんな悪いとこだけじゃないですからね、いいとこちょっと言ってください。あ、いいとこですね、いいとこ、近くに美味しいラーメン街がある。なるほど、それはいいこと。それは早稲田にもありますかどこにでもありそうですけど、まあまあ、ね、三田次郎あるしまあいいところを一応ちゃんと伝えておきますと、まあ、文系理系問わず本当に自分の勉強したいこととか、うん、ちょっとこれ興味あるなって思ったことを好きなだけ時間にとらわれることなくこう勉強できるっていうのは他の大学よりもいいんじゃないかなと思います。なるほど、他の時間にとらわれる、そうですね、こうあんまり勉強しなくても、まあ、単位は取れるんで、はいはい、その分研究の、その分研究とか、まあ、例えば、まあ、僕だったらその一つで英語であったりとか、はい、まあ、そういう自分のなんか勉強したいことにこう費やせるんじゃないかなと、うん、多くを。なるほど、はい、そうだね、松本さんがやってる、ね、はいはい、ベーシスですね、はい、私がコンサル入って師匠に、はい、いろいろ教えていただいてます、ありがとうございます。はい、まあ、ぜひ見てみてください、はいはい、今回は松本さんにおいでいただきましょう、ありがとうございました。ありがとうございました。
今ベーシスの公式 LINE に登録してもらうと、登録してくれた方全員に偏差値30から偏差値60まで上がる勉強法のノウハウ集をプレゼントしてます。で、TOEIC 700、800点ぐらいまでも十分対応しているノウハウ集になってます。で、そこにね、個別のメッセージを送ってもらうと、僕が直接アドバイスしていきます。普段の動画ではですね、かなり毒舌かもしれないんですけど、 LINE では優しく丁寧に対応します。で、特に偏差値もう30代とか40代で、英語の成績が俺全然伸びないんだよ、私全然伸びないんだよっていう人とか、 TOEIC でもうほんと400点、500点さえも取れない、でも700点、800点取りたいっていう人とか、英検もう全然3級も取れないとか、準2級取れないとか、まあ、そういうところでかなり悩んでる人ね、ぜひ相談ください。登録は QR コードもしくは概要欄の ID、 これで検索してもらうと出てきますので、それで登録よろしくお願いします。